んばんは。今日は花だれ公演ありがとうございました。イエイイエイ、花だれ公演ありがとうございました。今日はそらはちゃんの生誕祭で当日にお祝いできた。ペンライト綺麗だった。なんか最初とか特にマジでもう緑と赤って感じで、もう裏切り者ゼロでめっちゃ綺麗でした、そう。感動します。ああいうの配信でも綺麗でした。お、とっても綺麗でした。ステージから見ても、ありがとうございました。久々の配信じゃないや、公演で、花だれ公演で、でも体が覚えてました。体覚えとるもんやねって思いました。体に染み付いてた。お、ポケモン GO 始めましたよ。おそう、私もポケモン GO 楽屋でメイクさんと話しとったり、メンバー何人かにやっとるって聞いたけど、みんなやっとらんくて昔やっとったって人ばっかりで、結局友達増やせなかった。まいちゃんしか。そう、なんかね、ポケストップみたいなのがあるんですよ。回したらいろいろグッズをもらえるところ、そこに何かをつけたらそのポケストップの周りにポケモンが集まってくるっていうのがあるんですよ。じゃけん、そう、そういうのがあって、でね、大阪、昨日心斎橋のクックパッドで行った時に、この楽屋から近く範囲内のポケストップが 2,3 個あったんだけど、そのうち2つにそのポケモンが吸い寄せられてくるやつがつけられとって、そう、都会ってなりました。だからもうそれがついてるもんだから、私はもうずっと楽屋でもずっとしてて、で見えるじゃないですか画面で。マジでマネージャーさんからもずっとしてるねって言われたし、メイクさんからもずっとしてるねって言われて、今日もまたしてるって言われた。私ハマったらドドドドドってハマるんですよ。ボールなくなっちゃいませんか。マジでなくなります、マジでなくなります。私本当に下手なんですよ、ボール投げるのが。そう、
すんごい下手なんですよ。結構やってるんですけど、もうここ数日始めた割にはもうトンボがいるんですよ。なんか名前忘れたんですけど、トンボがいて、そのトンボが本当に捕まんないの。本当に難しくてすばしっこく逃げるの。もうやめてくれよって思いながら、ボールを6個7個ぐらいポンポンポンって全然当たんないまま投げるから、あ、鬼ヤンマかも。そう、え、カーブで投げますよ。このくるくるくるピョンって投げます。そう、横浜おいで、みなとみらい周辺はポケモン一色よ。横浜行く予定ある？ない？ある？あるっけ？私がハマってる間に行くことはなさそう。ハマってる間に行けるかな。行きたいな、そうなんですよ。新幹線乗るってなってめっちゃウキウキで行ったけど、早かったらできんらしくって、じゃけん止まったところで、止まった駅でもう一瞬でやるんですよ。だからこの前の大阪は行き帰り寝なかった。そうなのに、捕まえようって思ってピッてやってやっても、一回ボール投げて捕まらなくてシュッて逃げるんですよ。多分新幹線の速さです。最初の方は慣れとって、それでシュッて逃げるし、新幹線止まって、止まった感じのあれになったと思ったらまたすぐ動くけん、またシュッてポケモンが逃げて、もう泣いた。そう、ちょっとしかねゲットできなかった。相棒誰にしてるの？あれです。名前が名前が思い出せないんですけど、なんか相棒にしてずっと歩いとったら、その飴がもらえるみたいなやつがあるけん、飴が欲しいポケモンを相棒にしてる今。そう、相棒ってそういうのなんだ。え、そうだよ、私もびっくりしたんですけど、相棒って1日20回まで変えれるんですよ。1日20回までしか変えられませんみたいな説明文が出てくるんですよ。いや、20回も変える人おるんやと思って。でも確かに、いろいろ相棒にしたら得なこととかいろいろあるんですよ。だから、あれよ、強くさせたいのとか進化させたいのとかをちょこちょこ変えて上手な人はやるんだろうなと思いました。見てください。ホワジャオ、本当は山椒を買いたかったんですけど、山椒がなくって言ったところに、あ、でもこれ山椒、これ山椒や。爽やかな香りとピリッとした辛みのある中国産山椒。でも山椒の
なんかちょっと匂いがなんかちょっと違うバージョン。最近コンビニとかの汁なし担々麺を食べるのにめっちゃハマってて、でも汁なし担々麺もう足りなくなってきて、山椒が。だから山椒を買いました。マジでこれ冗談抜きで、この前まだ1回しか使ってないんですよ、これを50回ぐらい振りました。多分この山椒はあんまり辛くないんですよ、本当に。めちゃくちゃ辛くなくて、本当に。でも私は辛さ山椒特有の辛さが欲しくてかけたけど、辛さがなかなか出ないからもうかけてかけて、マジでかけました。これ冗談抜きで50回ぐらいかけました。50振り。でもこれマジで辛くないんですよ。これこの山椒を持ってる人はそれなってなると思う。そう。でもまあ風味がね美味しいのでいいですけど。そう、今マジで汁なし担々麺にハマってる。今日ルッキーお休みで食べれませんでした。え、らしいですね。なんかツイートしてる人もおった。嬉しいです、みんながテレビ派で私が行った場所に行ってくれとるの。青いコンビニの担々麺が好き。青いコンビニ？あ、ローソンか。ローソンか。私は、ローソンの食べたことないかも。私はセブンばっかり食べてますね。この前買いに行ってなくって、はしごしました、セブンを。ローソンの汁なし担々麺は冷凍とかじゃなくて普通にあれがありますか？セブンのは冷凍とかじゃないやつで、あと私ファミマのも食べたことあるんですけど、ファミマのは冷凍だった。冷凍か。でも食べたい。ミオバールはちょうど営業時間終わりで店長さんにごめんねってされました。そうなの。そう、ミオバール一番最近テレビ派で放送されたコーヒーとね、ラザニアの回のお店がミオバールさんっていうんですけど、あのお店は本当に店長さんが面白くてユーモアがあって素敵な方ですし、コーヒーがなんか世界のあれに出たみたいな、本当にすごい方で、私が飲んだコーヒーが本当に美味しくて本当に感動したんですよ。そう、本当に違いました。私は全然どちらかというともうあんまり違いが分からない舌というか、そこまでめちゃくちゃ舌が冴えてるわけではないんですけど、そんな私でも明らかに違うって思うぐらいびっくりしました。
これ超おすすめ。ラザニアもめっちゃ美味しかったです。てかマジでテレビ派のロケで行くところ全部めっちゃ美味しい。ほんまに美味しい。全部おすすめよ。ほんまにさすがお店の人が教える、おすすめするお店だけあって本当に美味しいんですよ。そう、次は太鼓うどんさんです。うん、永井さん、ロックなタワーありがとうございます。永井さん、ロックなタワーありがとうございます。連日ありがとうございます。こちらこそ2日間ありがとうございました。君はロックなんか聞かないと思いながら少しでも僕に。永井さんありがとうございます。ちほみょん、ちほみょんです。3期生のさあだ名ってどんな感じですか？ゆうなん、ゆいにゃん、ゆいたん。そっか、ゆうが多いですね。さっち、りちゃ、りあちゅう。りあちゅうってさ、りあちゅう？りあちゅう？ピカチュウと同じ言い方なんかな。ピカチュウ、りあちゅう。ひーちゃん、ひーたん、りえち。ね、気になる。多分どっちでもいいと思う。え、どっちでもよくないよ。だって私がさ、チホンヌっていうさ、あれだけどさ、何？チホンヌとかさ、なんかもうめっちゃムズムズするもん。そんな言い方されたら。そう、大事よ、イントネーション。石田千穂ちゃんとか言われたらムズムズするもん。今度聞いてみよう。そうね、今まで名前呼ばれてムズムズしたことはないかも。変なイントネーションで呼ばれたことはないかも、多分。確かに2文字だったらあんまりね、ないのか。ちーちゃん派はまだおるん？え、います、います。みなみはちーちゃんだし。え、でもそんぐらい？
そんぐらいかも。そう、私なんかさ、地から始まる人って結構ちーちゃん呼びされる人生歩んでるじゃないですか、結構な確率で女性は。でも私今まで ST 入るまでちーちゃん呼びされたことなくって、多分なんかさらっと言われたこととかはあるけど、なんかずっと同じ人からちーちゃんって呼ばれてることってマジでなくって、そう、だからみなみがずっと呼んでくれてるの新鮮だけど、でもみなみのちーちゃん呼びはもうしっくりきすぎて、そうそう、あ、レアだってね感じじゃない、もうめっちゃしっくり、もうみなみでだけですね多分。新しくあだ名をつけてもらうとしたら何？私はもうあだ名なしというか、あだ名なしですそう、初期もなしだった、なしというかなんか千穂とか千穂ちゃんとか、特に変えてなかったんですけど、もしこれからなんか変わる、もう一回最初からできるってなってもあだ名考えないと思う。石地方やだ、なんか可愛くない、ありがとうございます。じゃあランキングを読みます。20位つりけんさん、19位たくみさん、18位ゆりやピースさん、17位アッキーザラ大好きマンさん、16位のりふみさん、15位ちのらごさん、14位あつさん、13位ミックさん、12位ブルーさん、11位ともっちたんさん、10位20世紀ともちゃんさん、9位キャンシーさん、8位ソメヤさん、7位クギュで打ち上げ中キタエさん、ラッキーセブン、6位グリアティーナさん、5位クギュで打ち上げハルジーコさん、4位クギュで打ち上げダルマソウトさん、3位セクシーダニエルさん、スリースリー、2位カズヤさん、ツーツー、そしてそして第1位はピョン長井さん、イエーイ、ありがとうございます、感謝のキャミです、イエーイ、ありがとう、このクマロックタワーありがとうございました、感謝です。いいね、クギューもテレビ派で私が言ったところだ、嬉しいです、楽しんでください。じゃあスクショタイムをして終わります。イイ、イイ、ありがとうございました。それではまた会いましょう。バイバイ。ありがとうございました。